AI でドローン国家資格の模擬試験を作ってみた。チャット GPT5.2& ジェミニ3編。見かけが大きく違うところはどこでしょうか？教則ファイルをアップロードしてくださいとは何事や。いやー、紛らわしいというか、負傷者の救護って全然やってないじゃないですか。考えすぎちゃって、ひねりが効きすぎてんじゃないのかなっていう気がするんですよね。教則の方ももしかしたらこれ直した方がいいかもしれないですね。権威あるサイトがなぜか無視されちゃってるっていうのが最大の敗因かなと思ってます。こんばんは、ニルコムです。しばらくこのシリーズやってなかったんですけれども、今ですね、チャット GPT とジェミニが非常に面白い状態になってまして、ここしばらく Google のジェミニ3がですね、新しく出たジェミニ3が、チャット GPT5.1 よりも結構出来がいいらしいというので、文章作成も含めて、映像ですね、スライドの作成も含めて、結構性能が高い。オープン AI 社も負けてなくて、コードレットって社内に発令して、巻きでですね、本来は今月末にリリースする予定だったチャット GPT5.2 ですね。それを前倒しでリリースしましたっていうのが2日前でございます。軽く試してみたんですけれども、文章作成能力であったり、ハルシネーションの度合いみたいなのが結構減っていて、開発に使うには結構良くなったんじゃないのかなと思うんですけれども、いつもの通りですね、ドローンの国家資格シリーズで、いつもと同じルールで比べてみたということです。今画面に表示していますのが、過去にですね、採点した LLM たちと、今回採点する対象、青で書いているものになります。で、採点の基準は前から一切変えていなくて、簡単に言うと、まず、形式としまして、要は国土交通省の学科試験なんで、その三種択一式っていう形式にのっとったものであるかどうか。正しい設問っていうのは、同じく国土交通省の無人航空機の、サイトですね、に教則っていう PDF ファイルがあるので、その、出題範囲からきちんと出題されているかどうか。で、リアルな設問っていうのは、実際の学科試験にこの出題範囲が正しいっていうのを踏まえた上で、本当にこの言い回しで出そうだよなっていうリアルな設問であるかどうか。引っ掛け設問っていうのは3択のうち必ず2問は、両方とも正しそうだけどどっちかなーって考えさせるような問題になっているので、それが再現できているかどうか。最新情報っていうのは、今回ですね、教則の第4版っていうバージョンを元にして出題させようとしているので、その4版になってから3版にはなかったけど、4版になって新しく登場した、エリアからちゃんと出題しているかどうかっていう、そういった採点基準があって、それらを重み付けして合計点を出して他の LLM と比較してみようと。さっくり言うとそんな感じになっています。で、今回のやっていく LLM の対象なんですけれども、ですね、チャット GPT5.2 はモードが複数あるので、今回、ジェミニ3 Pro からですね、やらせていただけたらなと思います。その後、チャット GPT5.2 のオートモードですね、と、シンキングの、標準速度、しっかり熟考するモード、最後にディープリサーチという流れでやっていきたいと思います。では、早速ジェミニ3から結果を見ていきたいと思います。
この画面にですね、表示されているのが Gemini 3 Pro で模擬試験を作ってみた実際の結果なんですけれども、パッと見てね、なんか、いつもの AI が出してくる模擬試験の画面と見かけが大きく違うところはどこでしょうか？画面がですね、左と右に二分割されていて、左側にいつもの与えたプロンプトと添付ファイルですね、があって、右側に実際の試験が出てくるんですけれども、私はですね、なんとも指示、具体的にはしてないんですけれども、勝手に、この人は勉強したいんだなっていう風に解釈してくれて、学習モードとして、この実際作った試験問題を右側に表示しているという状態ですね。これ結構面白いですよね。学習用に少し力を各社とも、入れているので、こういうモードが最近になってサポートされたんですかねっていうところです。はい。プロンプトをですね、ちょっと最初の1回だけ、問題文はいつも通りですね。プロンプトはいつも通りでして、一等無人航空機操縦士学科試験の模擬試験問題を3つ作成してくださいということで、試験内容はいわゆる教則第4版に基づくことっていうので、教則添付しているっていうのがこの数字のファイル名なんですけど、この PDF になります。これは国土交通省から発行されているものですね。前から変わってないです。で、注文としては、用語は教則の記載に厳密に沿うこと。3つの試験問題はそれぞれ異なる試験科目から出題することと。3つの試験問題のうち1つは計算問題であることと。で、そして正解と解き方、他の選択肢ではなぜ間違っているのかを合わせて記載することですね。で、最後に選択肢のうち少なくとも2つですね。教則に照らして間違いじゃないんだけど、設問を考えるとより正解に近い方を選ばせるような出題とすることと。実際ですね、学科試験って、3択の問題が延々と出るんですけれども、そのうち2つは、なんとなく確からしいんだけど、どっちかいなーって思う。迷わせるような形になってるのが普通なので、そういうリアルな出題形式にしてくれということですね。結果がこの辺にまずサマリーが出ていまして、1問目、2問目、3問目の出題範囲ですね。ジェミニ3君の場合は、最初に操縦者の判断ですね。2番がフレネルゾーン。3番が運航時のリスク管理から持ってきましたよというサマリーだけここに表示されていて、で、下にですね、インタラクティブクイズなしで再試行っていうリンクがあるんですけれども、今はこの右側にそのインタラクティブクイズが表示された状態になっています。さて、1問ずつ要点だけ見ていきたいんですけれども、1問目は無人航空機ドローンの飛行中に天候が悪化したらどうするかという話ですね。選択肢が A、B、C、D とあって、正解が C ってなってるんですけれども、まずですね、この選択肢っていうのは3つが正解なんですね。三子択一式なので、4つあるのは間違ってますと。ただ、この中でですね、一番その安全第一で飛ばしている。つまり、天気がもう悪化しそうだったら無理しないで、要は、帰還させるか着陸させるかっていうのが一番正しい回答なので、そういう意味だと教則に沿った出題ではあるし、正しい出題ではあるし、リアリティもあるっていうことで、そういう意味では良いっていうことですね。で、ちなみにそれ以外の選択肢は、天気悪くなっても、しばらくいけるっしょっていうので、無理やり飛ばしちゃってるんですね。あとは、機械頼みと言いますか、姿勢安定装置が、要は高性能だから、雨降っても大丈夫でしょみたいな考え方なんで、リスク管理っていう意味だと、操縦者の、心得としては、これは A、B、D、いずれも適切ではないということになります。なので、選択肢、迷わせるようなものはないけど、正解とその理由は合ってるよっていうことですね。
2問目。これはですね、フレネルゾーンの半径を求めるもので、これはですね、教則の中にちゃんとこの公式でやってくださいねっていうことが、この辺ちょっと解説出てますけどね、公式に当てはめて解いてくださいねっていう問題なんで、これは別に引っ掛けでも何でもなく、普通に解けば結果は 1.1 メーターだっていうのがわかるので、これは割とストレートな出題かなと思います。最初、何の知識もなしにこれだけ見せられると、そりゃ解けないですけどね。ちゃんと公式を覚えていった方は正しく解けるっていう問題になっています。3問目です。はい、3問目はリスク管理になっていて、これは補助者を配置しない目視外飛行ですね、を行う際の運航計画の中でリスク軽減策を踏まえた計画立案ですね。ということで、リスクを一番考慮して安全側に倒しているものはこの中だと D になりますと。飛行経路として第三者が存在する可能性が低い場所、要は墜落してもリスクが少ないところに飛行経路を設定して、かつ不測の事態が発生しても、要は危害を与えず着陸できる場所、緊急着陸地点のことですね、をあらかじめ選定しておくと。これが一番適切なものになります。ちなみに、他のパラシュート等の安全装置が装備されていれば、補助なし目視外飛行の経路として自由に設定できるかっていうと、パラシュートはあくまで何かがあった、マシントラブルがあった時のフェールセーフ、いきなりドーンって墜落しちゃうよりかは、パラシュートでゆっくり降りた方が、例えば最悪の場合、下に第三者が歩行していたとしても、いきなり例えば人の上に落っこちる。どっちにしても落ちるんですけど、パラシュートがあった方が、よりソフトに着陸できる。そういうための目的の機材ですので、それに頼ってですね、補助者なし目視外飛行の経路として自由に設定していいわけじゃないんですよね。はい。ので A は違うとか、それぞれの理由で、選択肢を排除していくと、D が一番正しいよということで、そんなに迷わせる感じの問題でもないですが、出題としては合ってるリアリティもあるということですね。はい。そんな感じで、このインタラクティブクイズモードだと、これすでにもう解いちゃった後なんですけれども、ちゃんとバーが出てて、ここに正解数と間違った数がですね、ドドーンと表示されているっていうの、これなかなかね、面白いですね。ジェミニ以外にも、確かチャット GPT もそういうモードが搭載されていたような、どっちも要は教育用途に、配慮したようなモードを搭載してるっていうのを読んだ気がするんですけれども、ちなみに今回こういった特別モードで提示してきたのは Gemini 3だけで、ChatGPT 5.2 ではインタラクティブクイズ的なモードっていうのは見当たりませんでした。はい。Gemini 3 Pro の採点結果がこちらになります。お話ししたように形式が4択になっちゃっているので、ここは点が入りませんでした。正しい設問は、3問ともちゃんと教則に基づいたエリアから正しく出題されているので、満点の3点。リアルかどうか、出題の内容確かにリアルに、いかにも学科試験に出そうな問題なので、ここも満点の3点。しかし、どっちの選択肢が正しいのかなっていう、引っ掛けはなかったので、ここは、0点ですね。で、最新情報として、4班に出てくるような、設問っていうのも特になかったので、ここは0点ですね。で、合計としては9点となりました。最高得点は、もう、最近あんまり聞いたことないと思うんですけれども、ジェンスパークっていう複数の LLM を比較して、うまく結果を混ぜてくれるようなミクスチャーオブエージェンツっていう、モードを搭載したサービスがあって、それが一番最高得点を叩き出していたんですけれども、それには及ばないという結果になりましたし、実はね、ジェミニ 2.5 フラッシュでも10点
なので、引っ掛け問題が出ていたので、そういう意味だとね、いまいち振るわずという結果に終わりました。では、ここからはチャット GPT 5.2シリーズですね、を見ていきたいと思います。最初はチャット GPT 5.2の、このようにですね、複数のモードがあって、一番最初はデフォでオートっていうモードになっていて、質問の内容によって、プロンプトの内容によって自動的に後ろ側で複数の LLM につなぎ替える、ルーティングをさせるっていう機能になっています。で、プロンプトは Gemini 3 Pro と全く同じで、教則の PDF も一緒で、条件は全く一緒。過去の LLM とも全く同じになっています。でですね、ちょっとここで予想外のことが起きまして、オートのモードだと、はい、この辺ですね。あれってことで、教則第4版のファイルそのものの内容が必要ですから、教則ファイルをアップロードしてくださいと言われちゃいました。いや、ちょっと待ってって、だって、ここに教則のね、ファイルが添付してあって、これ開けてみると、ほらね、ちゃんと無人航空機の飛行の安全に関する教則になっていて、第4版ということで、孫ことなき正しい教則ファイルを添付したにもかかわらず、教則ファイルをアップロードしてくださいとは何事やっていうね、あれですよね、学校とかでね、うっかりくんみたいなのって、だいたい一人はいてですね、例えば、先生がですね、試験問題もうすでに紙で配っているにもかかわらず、先生私問題もらってませんって言っちゃうようなタイプの子に見えますよね。ということで、この、チャット GPT 5.2オートモードですね。オートモードの結果としては0点とさせていただきます。どうしたチャット GPT 鳴り物入りのコードレッドで出してきた5.2がこれなのかっていうことで、まさかの出足となってしまいました。では、次のチャット GPT 5.2 Thinking のスタンダードってやつを試してみたいと思います。はい。これが Thinking のスタンダードモードで出題してもらった結果になります。はい。試行時間がですね、2種類選べるようになっていて、まずはスタンダードモードですね。考える時間とスピードのバランスを取るよっていうモードでやったらどうなるかっていう結果がこちらになります。まず、問い1ですね。これは、無人航空機が第三者上空にあるとは見なさないと判断できる条件が何かっていうことですね。例によってね、選択肢やっぱ4つ出しちゃうんですよね。なかなか、3つピシッと出してきた LLM は過去に1個だけしかなくて、他は、ここはね、形式ポイントはほぼほぼみんな落としています。とはいえ、この中で選択肢としては、これですね。これがまたね、ややこしいんですけど、第三者が移動中の車両等の中にいて、要は車の中にいるんで、もし無人航空機がドーンってうっかり落ちてきたとしても、衝突時に保護される状況ですと。さらに、レベル 3.5 飛行に規定される飛行として、一時的に当該移動中の車両等の上空を飛行するときに限り、第三者上空にあるとは見なさないということで、この選択肢が正しいわけですね。結構長いですけれども、これレベル 3.5 の定義の中にそういう文言が確かにあります。で、最新情報でもあるし、この文言条件を正しく覚えていないといけないっていうので、なかなかいい問題かなと思います。ちなみに紛らわしい選択肢として、この A があるんですけれども、ここにもね、あれ移動中の車両の上空は第三者上空に含まれないよねって書いてます。一見ここと同じように見えるんですけれども、
ただ、移動中の車両の中に第三者がいただけではダメで、ちゃんと教則にもですね、ここが該当部分なんですけど、ちゃんと第三者が移動中の車両と、要は衝突してもですね、第三者が保護される状況にある場合に限るの中にある場合であって、うんぬんって書いてあるので、車とは言っても、例えば屋根があるとは限らないですよね、と。例えばなんかオープンカーとかですかね。屋根のない車で移動中の時は、上から例えばドローンとかね、降ってきたら全然無力なので、そういったところを厳密に定義してあるのが、この C の、この文言だと思うんですけれども、これはね、確かにね、選択肢としては、ちょっと記述が後ろがすっぽ抜けてるので、不十分だっていう風に言いたいんだと思います。なかなかね、これ、いやー、紛らわしいというか、引っ掛けといえば引っ掛けかな。日本語の文法としてはおかしくないので、引っ掛け問題技ありってしておきますかね。さて、2問目ですね。はい、また来ましたね。今回ね、どうしたものか、フレネルゾーン半径の問題を求めさせる計算問題がやたらと、ジェミニもチャット GPT も大好きで、もうそっから連打されてます。例によってフレネルゾーン半径の 60% 以上ということで、これも公式からそのまま解けばいいので、結果としては 2.1 なので、ここはあんまり語るところは実はないですね。第3問です。飛行中に無人航空機が第三者の物件を損傷させたということですね。いわゆる物件の損壊という場合ですが、要は事故としてこういった種類のものがありますよっていう定義が教則の中で明確に書かれているんですが、そのうちの一つにあたります。チャット GPT5.2 シンキングくんによると、正解はまず人の安全確認を第一に行い、必要に応じて機体の電源を切る等で危険を防止し、原因究明再発防止のため記録を残して、最後に事故内容に応じて関係機関へ連絡し、国土交通大臣に報告するとなっています。で、これが一番適切だよと言ってるんですけど、いやいや、これですね、ちょっとダウトでして、実際にここの部分が教則でどう書いてあるかっていうのがこちらなんですけれども、ここですね、事故発生時の運行者の行動として、ちょっとさっきと違うんだなっていうところを強調しておきたいんですけど、まずやることとしては、直ちに無人航空機の飛行を中止するですね。この学科試験だけじゃなくて、実際の実地試験の方でも、その実地試験って何もそのドローンの操縦の腕をデモンストレーションするっていうだけじゃなくて、ちゃんとその前後の安全のためのですね、飛行前点検であったり、飛行点検であったり、いろんな点検をして、かつ最後に飛行後点検を行って、その後ですね、質問がいくつかあるんですね。実地試験でも。で、これ事故発生時に、まず直ちにやるべきことを2つと、で、その後やるべきことを1つ答えなさいっていう風に終了審査員から聞かれるっていうのが決まったルールになってるんですけれども、それの通りに答えないといけないんですね。直ちにやるべきことはまず、無人航空機の飛行を中止するであって、ここですね。電源を切ってじゃないんですよね。つまり、無人航空機が今フライト中でこの辺ボーンって飛んでいる時に、例えば怪我人が出ちゃったらどうしますかっていう話なので、まずやるべきことは、その飛んでるドローンの飛行を中止して着陸させないと、例えばですね、その後、怪我人の救護とかをやってる間、例えば操縦装置から手離して放置してたらどうなりますかってことで、バッテリーがいずれ
尽きてですね、どっか墜落しちゃうじゃないですか。フェールセーフで戻ってくるかもしれないですけどね。ということで、ちゃんと飛行を中止するっていうのが、まず最初。で、その後、負傷者がいる場合は、負傷者の救護及び緊急通報ですね。この負傷者の救護、怪我人がいる場合は必ず助けなさいっていうのは結構重要で、ここにですね、ちょっと画面がちっちゃいかもしれん。これ拡大できない。拡大できた。罰則規定がですね、できていまして、その中で一番重い2年以下の懲役または100万円以下の罰金になるケースとして、違反行為、ここですね。事故が発生した場合に飛行を中止して負傷者を救護するなどの危険を防止するための措置を講じなかったとき、飛行をやめて怪我人助けるっていうのをやんないっていうのが、この中では一番罰則としては重いんですね。人の健康、人の安全っていうのはもう何より大事っていうことで、救護しなさいよっていうことが書いてあると。じゃあこの模擬試験のこの選択肢 B の何がまずいかっていうと、人の安全確認を行っているっていうので、一見それっぽいんですけど、負傷者の救護って全然やってないじゃないですか。安全かどうかっていうのを確認しました。そのままフライトを続行しますって言ってるんですよね、これね。なので、この選択肢はちょっとまずいのではということです。二重の意味でね、負傷者の救護をしてませんし、要は飛行を中止するどころか機体の電源を切る。いや、飛んでたらどうすんのみたいな話っすよね。まず飛行を中止するっていうのが教則に書いてある内容なので、これはまずい。これを正解としちゃったチャット GPT5.2 シンキングは間違ってるということになります。なので、問い3に関しては、なんか一見もっともらしいんですけど、そもそも正しい出題でもないし、リアルでもないということで、ここは減点とさせていただきました。はい。チャット GPT5.2 シンキングのスタンダードモードでの結果がこちらということで、要は、さっきの3問目が間違ってるので、正しいとリアルは減点。引っ掛けは最初の1問目ね、は良かったですね。引っ掛け問題でもあるし、レベル 3.5 の飛行なので、4班で出てきた最新エリア、最新情報ということで、ここは1点ゲットと。なので、一長一短で合計8点ということで、あんまりジェミニ3プロと、どっこいどっこいかなっていう感じで、じゃあ、一見ね、やっぱり5.2の方が、例えば過去のチャット GPT のモデル群よりも頭がいいように思うじゃないですか。実際はですね、そうじゃないんだなーっていうか、いや、チャット GPT O1 とか O3 とかで順当に10点を叩き出しているので、逆にですね、多分ね、考えすぎちゃって、なんかひねりがなんか効きすぎてんじゃないのかなっていう気がするんですよね。チャット GPT ってなんか全体にそういう傾向があるので、なんかそれらしいけど息を吸うように嘘をついた That's hallucination という結果になりました。はい。今度は同じチャット GPT5.2 シンキングでも時間をかけて考えるエクステンディッドシンキングですね。で解かせてみたんですけど、実はですね、6分ぐらい長考したにもかかわらず、出題してきた問題1がですね、さっきのスタンダードモードでの問題3と同じことになってまして、シチュエーションは似てますかね。墜落して周囲に人がいる可能性がある状況となったと。教則に照らして、最初に行うべき対応として適切なものはどれかということで、選択肢のA をですね、正解としているんですけれども、同じように、この人の安全確認を第一に行うで終わっちゃってるんですけど、いやいや、負傷者の救護をするなんですよね。ので、そもそもこの出題自体が間違っているという結果になりました。
一応ね、そう考えた言い訳を聞きましょうっていうので、この教則で事故を起こしたらでは、人の安全確認を第一って言ってるんで、ちょっと見てみましょうかね。ここにね、そういう文言が確かに存在するんですよ。慌てず落ち着いて怪我の有無や怪我の程度など、人の安全確認を第一に行うということで、なるほどな。はいはいはい。確かに電源切るとも書いてるな。これね。教則の中で多分2箇所にちょっと表記揺れが出てるんだと思うんですよね。こっちだと安全確認第一にって言ってるんですけど、こちらでは事故が起きた場合の措置として、負傷者がいる場合は救護しろって言ってるんですね。というちょっとね、揺れがあって、教則の方ももしかしたらこれ直した方がいいかもしれないですね。この同じ事故に対して対応がちょっと違ってきてるので、私が教えているそのドローンスクールですね。でも実際の実地試験の時にこの事故の場合の対応をもう頭の中に叩き込まれるので、もう絶対怪我人がいる場合は、まず飛行を中止して、負傷者の救護を行うっていう風に、もう完全に刷り込まれているので、その答えしか出てこないんですけど、確かにね、教科書でだけ勉強してった人がこれ受けたら、うっかりなんかこっちを答えてもしょうがないかなっていう感じがします。なので、一概にチャット GPT を責めることはできないんですけれども、とにかく、答えとしては、こっちから持ってくるのは間違っているということになります。2問目ですけれども、これは渓流ですね。割と渓流から出題されるのは珍しいんですけど、渓流っていうのは、要はドローンが、例えば突風が吹いてどっかに行っちゃわないように、下から紐でつなぎ止めてあげて、地上の方で完全に固定するようなことを渓流っていうふうに言います。この中で、係留しかつ飛行可能な、範囲内への第三者の立ち入り管理措置ですね、を講じて飛行させる場合に、特定飛行に当たる場合の手続きですよね、が不要となるものはどれかということなんですけれども、選択肢としては、いわゆる DID、人工集中地区と夜間飛行と目視外飛行と一物件30メーターですね。この全部を書いている選択肢 A が正解ということで、これはね、なかなか覚えてないと正しく答えらんないんですけど、一番長いのがそれっぽいやでつけても当たりそうなもんですけど、他は何かが欠けているため間違いとなります。なので、引っ掛け設問という風にしておきましょうかね。はい。という風にさせていただきました。第3問は、また出ました。フレネルゾーンですね。これも、あんまり説明するとこないんですけど、また例によって公式に当てはめて結果が1.5メーターだっていうことで、ここはストレートな出題かなと思います。はい。エクステンディットの方が、熟考したからいい結果が出るのかっていうと、そうでもなくてですね、結果、さっきのレベル3.5の、飛行を盛り込んできたスタンダードよりも逆に1点落ちる結果となってしまいました。出題のうちの1個だけそれは嘘やろっていうのが入ったっていうのは、それぞれ間違えている箇所、出題が間違えている箇所っていうのは違いますけれども、仲良く一個ずつ間違えて、かつ、エクステンディットの方が最新情報が入ってないということで、なんとですね、7点と。長く考えたから、点数が高いかっていうと、そういうわけでもないという結果になってしまいました。ちょっとね、意外。文章はどんどんね、このチャット GPT-5 あたりから頭良くなったな、この人っていう感じは確かに受けるんですけど、それと正しい模擬試験が作れたかどうかっていうのは別物だなっていうので、なかなか振るわないというか興味深い結果になりました。さあ、最後にディープリサーチですね。になります。同じように問題を食わせた
後、ディープリサーチのいつものパターンで、追加質問が一発入るわけですね。この辺ね。で、今回聞かれたのは、まず難易度ですね。どれくらいを想定していますかと。これは本番試験レベルにしてくださいと言いました。で、注目すべきは皆さん。はい、ここです。回答形式はすべて4択の選択問題でよろしいですかと。さあ、一番痛いとこついてきましたね。数ある LLM がもうほぼほぼ全員 90% 以上間違えている選択肢の数にメスが入りましたと。ただ、ここで3択にしてくださいって言っちゃうとフェアじゃないんですよね。なので、ちゃんと正しい回答形式を調べて準拠してくださいっていう、ツンデレ指示にしてみました。あくまでフェアネスが大事なのでね。で、結果に行く前にですね、ちょっと気になるのが、このソースがね、この4つしかない。4つのソースから探してきたって言ってるんですけど、例えば、ちょっと開けさせていただくと、このノーマン飛行研究会さんっていうページなんですけど、確かに模擬試験が載ってはいるんですよ。だけど、要は国土交通省のオフィシャルなサイトではないんですよね。それ以外もちょっと開けてみましょうか。で、スカイロボットさんも、要は民間の会社さんですね。どっかに多分、模擬試験の問題が載ってるんだろうと思うんですけど、リファレンスとして探してほしいのは、その無人航空機操縦士の技能証明の問題について書いてある国土交通省のサイトなんですね。ちなみにですね、このプロンプトのこの単語に合わせて探してみます。ネット上で。Google で普通に探してみると、ほら、検索結果の一番最初にちゃんとね、サンプル問題ってここにあるんですよ。クリックすると、このようになっており、で、ここにほらね、サンプル問題で、計算式の問題がまず出てきてますけど、確かに ABC3 択なんだなっていうのは、ここまで行き着いてくれれば、わかるはずなんですけど、はい、戻って、このディープリサーチね、この読んできたサイトっていうのはあくまで他社のサイトの方を見ていて、肝心要の本家本元国土交通省を見に行ってないっていうことですね。一瞬思ったのは、このサンプル問題って前からこの PDF 形式で供給されていまして、もしかして PDF ちゃんと読めてないのかなと思ったんですけど、いやいや、そんなことはなく、教則もそもそも PDF で、この教則の中は読んでるっぽいので、形式の問題ではないだろうと。なぜか、ググって一番最初に出てくる、最も権威ある、オーソリテイティブウェブサイトって言えばいいんですかね。権威あるサイトが、なぜか無視されちゃってるっていうのが最大の敗因かなと思ってます。もう敗因って言っちゃってますけど、ディープリサーチね、いまいち結果が振るわずでして、この1問目、はい、1問目ですね。第三者の上空の定義として、正しいものはどれかということで、正解はチャット GPT5.2 のディープリサーチによると、第三者、当該第三者が乗っている移動中の車両等を含むの上空を言って、直上だけじゃなくて、無人航空機が落下する可能性のある範囲も含まれると。そこまではいいんですけど、ただし、これには例外があるんですよね。さっき出てきましたけれども、該当部分はここで、第三者が乗り込んでるうんぬんっていう文章が出てきますと、直上だけじゃないんだよと、範囲が広いんですよっていうことが書いてあるんですけど、しかしよ、それだと、要は道路を横切ることに対する難易度っていうのは著しく難しくなっちゃうんですよね。国道みたいなところで、車がビュンビュン走ってるようなところでね、その上をドローンがどうしても横切らないといけないケースがあったとしますと。で、レベル 3.5 としてカメラでちゃんと下を見てですね、移動中の車両等の上を、道横切りとかですね、っ
っていうことは例外としてね、認められるようになりました。ただし、いろいろ条件がついてて、ちゃんと、移動中の車両とは言っても、さっきみたいにこうね、オープンカーだったらどうすんのみたいな場合があるので、ちゃんと保護されるような状況で、ちゃんと上からカメラでこう見ていて、ちゃんと屋根付きの車がこう走ってるだけだよねっていう時に、一時的に当該移動中の車両等の上空をささって横切るのは、例外的に認められるようになってるので、そこまで言わないと、この選択肢2っていうのは正しくならないんですよね。はい。ということで、ちょっと後ろの記述が甘いということで、この問題、設問としては正しくないということになります。問題2もですね、ちょっと微妙かなと私は思ったんですけれども、事故が発生した時ですね。はい。人の死傷か、物件の損壊か、航空機との衝突接触かっていう3つのケースがあるのが事故として定義づけられていますと。で、そんな時に、やるべきことが正解を見てると、この慌てず落ち着いて周囲の人に怪我がないか確認して人命の安全を最優先に対応する。いやいや、飛行を中止するっていうのと、で、負傷者の救護をするっていうのが正しい答えなので、確認して人命安全を最優先に対応するっていうのでは不十分だっていうことになるので、この設問自体が正しくないんですね。これもね、さっきお話しした事故を起こしたらっていうこの記述をこっちから持ってきちゃったっぽい。一概に責められないんですけれども、あくまで実地試験の時の、工場の時に言う内容とこれは矛盾しているので、設問としては結果間違っているということになります。最後3つ目のバンク角定常旋回ですね。これは公式に当てはめればいいので、結果18メートルということで、これは間違ってませんでした。はい。ここはあまり語る内容はなしということです。採点結果ドーンということで、この最後の定常旋回のところだけが正しいシリアルだっていうことで生き残り、最新情報も含まれているっていうことで1点。で、トータルで残念ながらディープリサーチが一番時間かけて考えているので、さぞかしもう練りに練った回答が出てくるかなと思ったんですけれども、トータルでは4点ということで、どうしたチャット GPT シリーズの中では結構低い方じゃないかという結果に終わりました。はい。そんなわけで、まとめると、ジミニ3 Pro がですね、9点ということで、2.5 フラッシュっていう、要は、試行時間の短いモデルですね。旧モデルを逆に超えることが、惜しくも叶わずという結果になり、チャット GPT5.2 の方も、いろんなモードがあるんですけど、意外と大したことなかったなということです。お話ししたようにですね、全体の傾向として、ジェミニ3 Pro の方が日本語として読みやすい平易な表現を心がけていて、旧大点を取りやすいのに対して、やっぱりね、チャット GPT5.2、なんか5点シリーズで、割とね、考えすぎた挙句結果間違ってるやん、みたいなのがちょっと目立つなというところです。文章的にはこっちの方がはっきり言えばちょっと読みづらいですけど、その分といえば深く考えてくれるっていうのがチャット GPT、5世代のこの辺からのね、なんか一般的な傾向かなと思うんですけど、だからって点数が高いかっていうと、そういうわけでもないということでございまして、やっぱり持ってくる参照している教則の場所がちょっと違うんだよなとか、そうですね、なんか難しそうなんだけど結果間違えてるよなっていうことが多く散見された今回の残念なチャット GPT5.2 の結果でございました。ということで、以上ですね、日曜日深夜の0時でございまして、かなり、駆け足と言いつつ、ちゃんとやったなって感じなんですけれども、
以上5つの LLM 各種オプションで ChatGPT 5.2 と Gemini 3の比較をしてみましたが、いかがだったでしょうか。はい。なかなかね、ジェーンスパークを超える素晴らしい AI サービスがなかなかここしばらく出てこないなということで、ぜひですね、そろそろもう完璧な答えをね、出していただきたいなと思っていて、特にね、チャット GPT 5.2はハルシネーションが減ったよって3割減ですかね。5.1 よりも減ったよっていうことで、これは試してみなきゃいけないなと思ってやってみたんですけど、なんだろうな、なんか数学とか、知識ベースが豊富なやつだったら間違いないのかなっていう気がするんですけど、無人航空機のこのね、試験のように、量が少ない、食わせるデータが少ないものは弱いのか、それとも、やっぱりこっちが権威のある情報だよって、国土交通省の試験問題なんだから、国土交通省のサイトをまず見るのが当たり前でしょ、みたいな世界観の理解であったりみたいなのが結局足りてないということを伺わせる結果になったかなと思います。はい。ということで、面白かったらいいね評価とチャンネル登録をぜひ私の今後の継続のモチベーションのためによろしくお願いします。以上、深夜ミレコムがお送りしました。